今回はですね、ドラゴンゲートの博多大会ですね、6.95、博多大会の、いよいよ、まあ、KOG 決勝戦まで来たと、ね、はい、の2レース1日目ですね、はい、ということで今回はね、そちらの方に行っていこうかなと思いますね。はい、まずは、望月クレス対富永ヤシーと、まあ、ベテラン勢対ナチュラルバイブスとなっておりますね、まあ、7分21秒、富永がパンチ食らってクレスから取ると、まあね、ちょっとね、正直言ったら、パンチ、よし、では、厳しいかもしれない。厳しいかもしれないけど、ここは頑張ってほしいというところで、パンチクラッチ。今の富永は調子いいですからね、ここもスッとクレスが取ってくれたらな、と思いますね。はい。で、次第2試合が、春対進む。ですね。8分32秒進むがジャンボの勝ちで、春から取ると。まあ、でも春、確かにもうすぐいいですよ。勢いがあるっちゃあるんですけど、さすがにまだ進むには勝てないんじゃないかなと。ね。思いますね。はい。やっぱりどうしても、うん、まださすがにねっていうところはあるんじゃないかなと思いますね。で、第3試合が弁慶対カンタ。まあ、10分21秒弁慶がスピアでカンタが取るという予想ですね。まあ、これはでも弁慶が勝つんじゃないですか。まあ、KOG でね、一応戦ってますけど、一回。その時も弁慶が勝ったと。で、今回も弁慶が勝つんじゃないかなと、なんてね、思うんですけどね。はい。やっぱりでも、今の弁慶、神田どうだろうっていう、ちょっとね、でもね、いろいろ、まあ、後々話すんですけど、っていう点でも、もしかしたら神田勝ったんじゃないかなっていうのもあるんですよね。はい。まあ、それは一応置いといて。で、第4試合、KG 堀口対藤井採用。トライアングルゲートの前哨戦となっております。はい。で、11分21秒採用が、採用を抜けて堀口から取ると。これは2連勝いけるんじゃないですか？さすがに、どうでしょうね。これももう少し悩みました。うん、KG が取ってもいいんじゃないかな。堀口 KG チームが取ってもいいかなっていうのはあるんですけど、ここは挑戦者チームにね、確実に勢いをつけてほしいっていうので、もう一回勝ってほしいなっていうのがありますね。はい。で、続いて第5試合、土井清水リー対春影虎マリア。これはツインゲートの前哨戦ですか？です、で、となっておりますね。まあ、14分50秒影虎が車がかり替えて土井から取ると。いうパターンですね。これ清水から取るっていうのもあるんかなと思ったんですけど、ここをね、今、土井と清水、若干揉めてたるじゃないですか。で、清水から取ってまた土井が切れるっていうのも、ありなんですけど、逆にね、土井が負けて清水が取るんだの、切れるっていうパターンも、ありなんかなって思ってて、で、これが絡んできて、弁慶がまあ、後楽園の時みたいに止める。ね、清水をね、まあまあ、おつけと止めるんですけど、ここで簡単に負けてた場合、清水が、いや、お前も負けてていいか、みたいな風な反応ができるんじゃないかな、という感じになるんかな。でも、ツインゲート前なんでね、そんなこと多分ないとは思うかなっていう理由で弁慶が、まあ、勝つと。かんだからね。はい。で、第6試合が、キッド、ガンマ、石田対高木、エイトでしたと。なっておりますね。まあ、15分24秒、キッドがバイブレとかイカを取ると。これは解散マッチの前哨戦となっておりますね。で、まあ、キッド復帰ですよね、これで。キッとの復帰戦みたいなところはありますね。はい。なんで、まあ、石田がね、覚醒しつつあると、今現在ね。なんで、ここでもしっかりと頑張ってもらって。で、まあ、高木がから取ると。これは、まあ、誤爆ありきで取るんじゃないかなって思ってます。高木からね。うん、吉田か高木かっていうのもありますけど、神田がね、おそらく誤爆して、そのスキンをバイバルっていうパターンをね、あるんじゃないかなって思いますね。はい。で、メインイベント、吉野対ヤマト、KOG 決勝戦ですね。20分32秒、吉野がソルナシエンテでヤマトから取るという予想ですね。なんで、ヤマト優勝。うん、ズバリ。ヤマトの優勝、もう、ヤマトの優勝って僕言いました。吉野の優勝ですね。失礼しました。吉野の優勝です。ヤマトの優勝はね、うん、お互いにもう一回優勝し、二度目の優勝を確認している二人ですけど、まあ確かにヤマトはね、吉野にすごい負け取るっていうイメージが強いというか、むしろ勝ったことあるんっていうぐらいの勢いで、吉野にはまあ負け続けですよね、シングル戦では。なんでここで確かにヤマト勝つっていうのはあるとは思うんですけど、もうちょっとだけヤマトにはまあドリーム戦線、まあもうちょいね、まあエースではあるんですけどね、もうちょい下がってもらって、で、ここは吉野がしっかり取ってもらって、ね、だってもう吉野が挑戦とかやった最後のドリーム戦が、15年の8月ですよね、確か。農卓以来なんで、まあ、もう約3年近いですよね。まあ、2年9ヶ月とか10ヶ月とかその辺ですけど。ってなったら、久々の挑戦できる、そしてドリーム体感っていうのもありなんじゃないかなと思いますしね。うん、で、個人的にはこの勝った方と望月戦うじゃないですか。で、おそらく、望月勝てないんじゃないかななんて思ってるんですよね、僕の中では。
この二人、どっちが来てもね。うん、となった時にヤマトがさすがに3年連続で神戸のメインっていうのもね、うん、過去にいなかったんじゃないかなと思います。2年連続が最高だと思うんですけど、ここで3年連続っていうのはね、どうなんやっていうところはあります。まあエースなんでね、それぐらいあってもいいっちゃいいんですけど、うん、せっかく望月が取ったらすぐヤマトが取り返すっていうのもね、ちょっとそれはなと思うので、吉野に久々に取ってドリームも巻いてほしい。で、神戸のメインに立ってほしいっていうのもありますね。本音としてはね。なんで、この二人の神戸のメインっていうのも、ありじゃありやったかなっていうのもありますけどね。うん。まあでも、おそらく、ものすごく激戦を、にはなると思います。確実にね。この吉野と大和っていうのはね。なんで、どうですかね。それなし縁ってか、それなし縁って書いて決めるんじゃないかなって、思ってますけど。まあ、大和またまた吉野に勝てずっていう。パターンになるんじゃないかなって思ってます。はい。ということで、今回はこのようになります。チャンネル登録をよろしくお願いします。あと、リクエストコメントとか、あとね、他にもこういう、こっちで勝つんじゃないかとか、あったらコメントでね、あったらよろしくお願いします。ということで、今回はこのようになります。